栃木土曜日貸しやれつがぶねね。栃木県海なし県なので、やっぱり魚の鮮度にこだわるのはもちろんなんですけれども、海なし県であるからできる仕事をこう研究し続けております。江戸時代はやっぱり長期保存、冷蔵施設がなかったので、長期保存させるために塩で締めたり酢で締めたり昆布で締めたりして水分を抜いて長期保存させてきたと思うんですけれども、その技術を生かして進化させているのが当店のお寿司になると思います。今お世話になっている親方と仰ぐ先輩から、魚はミルク、お寿司はチーズなんだよっていうふうな言葉をいただき、やっぱり鮮度のいいお魚からいかに旨味を抽出して熟成させて美味しくさせるかということにこだわっております。うちのハマグリは殻から剥いた後に一昼夜氷水の中で寝かせて旨味を凝縮させて、それを68度という低温で火を入れることによって柔らかく旨味が凝縮した状態で仕上げております。うちの魚に対するドライエイジングですけれども、まず塩を当てて基本的な水分を飛ばした後に風を当ててさらに旨味を凝縮させていきます。でそれをさらに氷水の中で3日から4日熟成させていくことによって、完全な熟成されたドライエイジングの寿司ネタになります。マグロの漬けに関してはもう江戸時代に完成された仕込みなので、その伝統的な手法にのっとってマグロを漬けております。カツオはうちならではの新しい手法を取り入れたこだわりの一品です。カツオは醤油漬けした後に藁で炙って藁の燻香をまとわせます。さらに揚げたエシャロットを乗せ、凍らせたブルーチーズソースをまとわせ完成させます。これはフランス料理のジビエ料理からヒントを得て作りました。牡蠣は広島県産の大粒の牡蠣を使用して、しっかり火入れをした後に吹き味噌を煮込んで春の香りをまとわせます。ホタテ貝は生でも美味しいのですが、70度のだし汁に入れ、そのままゆっくり冷ましていくことによって生と火入れの間の食感を狙って提供しております。寿司の味はもちろんですが、見せることも大切にしております。江戸時代からある笹切りですが、今は失われつつある技術であります。私はこれからもこの技術を継承していきたいと思います。海なし県栃木だからこそ進化した当店の寿司をぜひお召し上がりに来てください。